はい、皆さんこんばんは、こんにちは、おはようございます。製麺機です。今日もね、宅飲みの準備が整いましたので、早速宅飲みやっていきたいと思います。で、今回はね、まだね、半額のね、いいお肉が手に入ったんですよ。めったにね、うちの動画でね、ステーキやるの何年ぶりかっていうぐらい。こちら美幌牛ね、半額。ああ、ちょっと見えにくいか。2048円ね、2048円が、1024円税込み、1106円ね。半額の美幌牛、北海道のねブランド牛、こちらがね安く買えたんでね、こんなすごいのね、ちょっと開けます。こんな感じのお肉ですね。これこんなお肉も久しぶり、もう3年以上はね、多分うちの動画でねステーキやってないと思いますなんでね、めちゃめちゃ久しぶり。こんなのね、これとあとこちらはね、時々、まあ、うちの動画で出てくる牛タンですね。牛タン味付け焼肉用、これも半額だったんでね、765円が382円税込みで413円ね。こちらの牛タンね、ちょっとこれも開けます。こんな感じですね。これもほら、厚切り牛タンの大きい、手と比べて分かるかな、大きめのね、こういう牛タンがね買えたんで、今日はこれをね鉄板焼きにしていきたいと思います。で、お肉の方にちょっとねお金かかっちゃったんで、他にはねエリンギしかないですもうキムチだのね、あと他の野菜だのね、サンチュとかそういうのも何にもないですこれだけね。ではちょっと余熱を先にしてからお酒飲むか。よいしょ。いやー、久しぶり。たまにね、外国産のステーキとか半額で安いのあったりするんですけどね、やっぱ国産のね美味しそうなやつがね売ってないかなと思って、それで動画ねやりたいなと思ってずっとね探してて、なかなか当たんないじゃないですか。こんなね、こんないい半額のステーキのお肉なんてめったに当たんないんでね、今日はね久々大当たりで、これで宅飲みやっていきたいと思います。では、飲み物はじゃあどうしよう、1本目なんでキリンタンデのねプラチナダブルプリンタイゼロね発泡酒、これでいきたいと思います。よいしょ、楽しみ。おお、では今日もね皆さん一日お疲れ様でした。じゃあね、お先に失礼していただきたいと思います。じゃあシュワシュワで乾杯、いただきます。いや、今日はちょっと普段より豪華な晩酌で楽しみですよ。では油を引いて、まだ早いかな、牛タン先にちょっと様子見て焼いてみるかな。どうしよう、牛タン焼いてみる。牛タン、これ大きいやつ、この真ん中のやつ良さそうかな。真ん中大きいかな。うわー、大きすぎるかな。まあいいか。ではお、ちょっとまだ早かったな。牛タンから焼いて、エリンギ1個いこう。エリンギをよいしょ1個して、これでね焼いていきたいと思います。では牛タン、まだひっくり返すの早いかな、どうだろう、ちょっとまだ早いかな。
なんか一回ひっくり返しましょうか。では、いきます。うおー。ちょっとね、クロテのスパイス、ああ、これよりあっちの方がいいかな、3だから、クレイジーソルトにしようかな。うわー、うまそう、うまそう。よいしょ。どうかな、もういいかな、もう一回、あまりひっくり返、何回もひっくり返さない方がいいんでしょうけど、くっついちゃったな。あちゃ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 あっちゃ、あー取れた取れた。もう一回ひっくり返すか。よっ、おー、こっちにもね、スパイスクレジソルト、今日はもうねシンプルにわさび醤油とあとなんだっけおろしポン酢にしましたね。さっぱり食べていきたいと思います。あ、これどうなった。あ、怒った怒った怒った。よいしょ。おお。ではお肉切っていきます。でね、ドキで、おーこんな感じ、ちょっと厚みもある感じでね、おろしポン酢で食べるちーちゃんがうまいんで、おーうわーうまそう、いただきます。うん、うまっ、うん、残った、焼きすぎない方がいい、柔らかくて美味しい、おろしポン酢、うんうんうん、もう一切れはわさび醤油、これあのだし醤油、お醤油がなくてね、だし醤油ですね。うわあ、だし醤油でわさび、お醤油がもうちょっとね、もうちょびっとしか残ってなくて、なんか他に使うのことはあれば困るんでね、だし醤油こっちには使いました。いただきます。うんうんうん、うんまっ、うん、ではじゃあこれも食べちゃえるかな。もうそうだろ、もうちょっと焼いた方がいいかな。あ、もう一個焼いとこう。よいしょ、もう一個焼いといて、ね、次はどうしよう、レモンサワー行くか、そのまま楽しめるレモンサワー
アルコール度数 7%、 シチリア産レモン果汁使用。どこのだったっけこれ。オエノンさんっていうところですね。で作ってる。これもね、1本100円くらいのね、安いやつ。前に飲んで美味しかったなと思って、また買ってみました。よいしょ。では、エリンギをちょっと食べないと。これ邪魔なんだ。食べちゃおう。お、大丈夫でしょう。こんだけ焼けてれば。ほら。あ、美味しそう、ほら。こんな感じね。これも。おろしポン酢で。よいしょ。いただきます。おいしい。よいしょ。じゃあちょっとステーキね。ステーキ。ビフォロ牛のステーキ。これ全部いっぺんには乗らないんで、3つくらいに切って少しずつ焼くのがいいかな。3つでも多いか。4つ、ちょっとずつだな。いっぺんに焼いてね、冷めたとこ食べても美味しくないんで。おお。これね、これで、ここね、とりあえずこれだけ、こうでいいか。うわ、ちょっとなんか焦げがついたかな。うわ、やば。ではじゃあクロセのねスパイスね、あんまり焼きすぎない方がいいな。クロセのスパイスを、もうひっくり返そう。もう火消そう。一回ちょっと余熱で結構ね火が入るんで、これ鉄板がねすごくね厚さ9ミリある鉄板なんでね、もう余熱も十分なんで。ではひっくり返します。うわー、見てこれこれこれ、もう切って食べちゃおう。もう大丈夫だと思う。では行きます。うわ、これちょっと早かった。早すぎた。まあさすがにこう、ちょっとさすがに早すぎたかな。こう、ちょっと断面焼くか。おお、これいい感じに火入ってきた。やっぱりあれだな、余熱で結構いくな。ではこの端っこからね。端っこからまずおろしポン酢で。おろしポン酢でいただきます。うん、うまっ。うん、うん、柔らか。ああ、ちょっとこれあれだな、アングル変えたいな、カメラの。ではじゃあ改めて、ああ、もう火がだいぶ入ってきちゃったな。
じゃあね、もう一切れはね、お醤油、わさび醤油で。うわぁ、これも絶対美味しいはず。おぉ、わさび醤油で。いただきます。うん、ああ手が当たった。これはね、日本酒ちょっぱりね、最後ちょっと残ってるのね、うちの最高のラストのちょっぱり、吟醸のねちょっぱりを持ってきました。青森県の地酒ね、弘前の六花酒造さんというところをね作ってる。今ねまだ工場を新しくしてて、まだ出回ってきてないんですよね、日本酒。新しい工場まだ出荷されてないんだと思うんですけどもね、日本酒なんで。これうちに在庫ある最後のジョッパリ出してきました。ステーキに合わせたくてね。でいただきます。うん、あ、久々飲んだけどやっぱうまいわ。うん、辛口、辛口でね、すごくね日本酒のねあの香りが濃い。うん、で後味ね辛口なんでキリッとしてね、すっきりして日本酒のね香りがふわっと余韻で来る感じ、美味しいんですよこれ。あ、じゃあこれ牛肉な、もうちょっと食べたいんでちょっと待ってね。ねご飯炊いたんですよ、ご飯。あのメスティンでねご飯炊いて蒸らしておいたんで、こんな感じね、メスティンのね、メスティンご飯また今度ね、改めてやりたいと思いますけどもね、炊くところからカレー作って食べようかなと思ってメスティンでご飯炊いてね、よいしょ。では開けます、メスティンご飯。うわー、うまく炊けてんじゃないかな。あちゃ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 、手袋、ちょっと待って、手袋脱ぐ、やりにくい。こんな感じですよ、もう。あ、全然大丈夫。ほら、ちょっとね、少しね、そこ、少し色ついてますけど、焦げてるわけじゃないんで、これ。ね、ほら。ちょっと色がついてるだけで、そこに。ほら、焦げてるわけじゃないんで、ご飯、ほら。ね。ご飯で食べたいなと思って。ちょっと待ってね、これはおろしポン酢ね、おろしポン酢、よいしょ、おろしポン酢をつけて、よいしょ、ご飯に、炊きたてのご飯におろしポン酢のステーキ、これでいただきたいと思います。いただきます。うんうんうん、うまっ、うん、これは最高。うんうんうん、じゃあおろしポン酢今つけてね。あ、見えてる、おろしポン酢。こんな感じね、こんな感じでおろしポン酢のビホロ牛のステーキ、うん、うまっ。
うん、なんもういちごペロッと食べちゃうよこんなんだったら。うん、じゃあちょっと待ってね、エリンギはまだ焼けてないんな。うん、でもう一回火をつけて、おお、こういうのキャンプで本当はねやればいいんでしょうけどね、なかなか行けなくてね、なんかもうお天気も悪くて、今日もまた雨でね青森、うん、よいしょ、じゃあちょっと大根おろし足そう、大根おろし足して、ちょっとポン酢も足そう、ポン酢どこ行った、ポン酢、ああポン酢、マイルドポン酢ね、マイルドポン酢の方がしょっぱくなくて好きなんですよ。普段お醤油とか結構使うのにね、あのポン酢はね、普通のポン酢だとねしょっぱいなと思うんですよ不思議なことに。ではじゃあ牛タン、牛タン牛タン焼いて、あ、エリンギちっちゃくなったな、こっちの牛肉もちょっと焼こうか、そう、これで綺麗に拭いて、こっちだけ今食べる分だけちょっと少しだけ切って焼こう。うわあ、すごい柔らかくてね、よいしょ、あ、これ普通のお箸だった、よいしょ、うわーすげー、あ、エリンギいいかな、エリンギ食べちゃうか、エリンギ良さそうだな、エリンギいただきます。ちょっとカメラがあれだな、熱の警告出ちゃってるから、こっもう一回アップにしたかったけど、ちょっとね熱の影響でフリーズしたら困るんで、このアングルでやるしかないか。いやでもさはね、よいしょ、あー、クロスのスパイス両方クロスでいっちゃうか、クロスのスパイス、クロスのスパイスももう買わないとね、詰め替えのやつも全部使っちゃってもうないんだよな。じゃあ行きます、ひっくり返します。うわー、これもうまそうに焼けた、余熱でいけるな、消そう。こっちにはクレジトルとかしてみようかな、片面は。よいしょ。うわ、すげえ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 。
おお、これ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 、うわ、もうちょっと火通さないとダメだね、さすがに。ああ、エビにすぐ落っこっちゃう。牛タンはもうだいぶいいでしょう。いいと。うわ、危ない危ない。ああ、落っこった。いや、大丈夫。下にお皿敷いてあるから、拾えば食べられる。大丈夫、大丈夫。では、これもね、ご飯でね、牛タンね。牛タン。おろしポン酢、おろしポン酢でね、よいしょ、牛タン、おろしポン酢でご飯、いただきます。うん、うん、うん、うまっ、美幌牛。おろしたっぷりのせて、こんな感じね、ビホロ牛のステーキ、いただきます。うん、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 まっ、うん、うん、ではあとはね、また他の方のね、晩酌動画とか見ながらね、ゆっくり続き食べて飲んでいきたいと思います。では今日も最後までご視聴していただきましてありがとうございました。またね、動画編集してアップしたいと思いますのでね、よろしくお願いします。